おっしゃー、リハルスです。それでは本日もニアオトマタ夜派エディションやっていきましょう。はい。いやー、気づけばですね、いろんなクエストを受けてきましたが、増えてきましたが、とりあえずはね、11B 先輩の形見を、彼女にあげたいと思います。どう思うんだろうな。なんか尊敬していた先輩が実は舞台を抜けて、逃亡しようとしてたっていうのを知ったらどう思うだろうな。あ、2B さん。11B の遺体が見つかった。この武器が彼女の遺品だ。11B の遺品を渡した。今のところ機密事項。この武器、セントシオログがある。死の間際まで戦っていたんですね。そんなのまで剣についてんの。そんなチップがついてるの、武器に。勇敢な先輩らしいです。ありがとうございます。私は防衛型ですから、この武器は 2B さん、あなたが使ってください。え、いいの？いいの？いいの？本当？またストーリーが見れちゃうよ。その方が先輩も喜ぶと思います。わかった。入手アイテム、武器を入手しました。ヨルファ正式鋼刀。はあ。いや、11B の脱走計画を伝える。 11B の脱走計画、何をしてるの。何気にこっちが真剣に悩んでるのに、選択肢で黙っておく。いや、ここは黙っておいた方がいいだろうな。彼女のためにも黙っておこう。もうちょっとね、内容が、話が分かってから伝えるとき、伝えるべき日が来たら伝えよう。先輩の情報はこれが全部でしょうか。わあ、鋭い。それだけだよ。何も隠してないよ。これで先輩も止められると思います。実は私、先輩と付き合ってた。あれ、君も女の子だよね。で、 11B も彼女って言ってたよね今。あれ、まあいいんじゃないかな。お前のことは俺が守るなんて言ってくれてたんですけど、死んじゃったら守りようがないですよね。私、先輩や 2B さんのような攻撃型に転向しようと思っています。先輩の仇を討つために。そう、いろいろありがとうございました。あ、これお礼に差し上げます。私にはもう身を守る理由なんてないから。あ、すげえいっぱいもらった。あ、経験6、ありがたい。射撃ダメージ経験、ありがたい。はあ、更新されました。え、ってことはまだ続きがあるってことだよね。お前は俺が守るって言いながら舞台抜けようとしてたんだ、 11B さん。先輩は。へー。で、おお。ウェポン、武器一覧、小型。あったヨルハ正式鋼と、ヨルハ部隊で正式採用されている刀。あ、じゃあ汎用性、みんなが持ってる基本的な刀ってことかな。物語。こんにちは、ラジオ聞いてるみんな、今日も元気かな。それじゃあ本日も僕っ子で24D がパーソナリティを務めるモーニングレター始めちゃいますね。なんじゃこりゃ。なんじゃこりゃ。物語でラジオになっちゃったぞ。え、何これ、 11B 先輩、何。なんだこれは。で、しかも大して強くないから、まだ装備しなくていいかな。パワーアップして使うかどうか考えよう。で、これには乗れないね。はい。で、 11B 先輩が死ぬ間際まで戦ってたログっていうのがあったって言ってたけど、一体誰と戦ってたんだろうね。それも分かんないんだよね。普通に考えたら、あの機械部隊と戦ってたと思うんだけど、なんかヨルハは信じるな的な、衣装のような、なんかログ残してたんだよね。だから追っ手を小始末する部隊みたいなのにやられたかどうかっていうところかな。それはおいおい分かっていくでしょう。ストーリー進めましょう。レジスタンスキャンプを襲っている、
またそのヨルハ部隊抜けようとしてる連中がいるということで、それらを捕まえて捕縛しなさいというね命令が来ておりますんで捕まえていこう。ということはアンドロイド同士でやっぱ戦うんだよね。本当に誰が味方で誰が敵だか分かんなくなってくる、ストーリーですね。まあ、まずはちょっと情報を集めていこうか。あれ、なんか変な人が増えてる。変な女レジスタンスの横に変な男レジスタンスが増えてる。何、どんどん増えていくのこれ、怖いよ。ああ素晴らしい、この頭部は素晴らしいよ。これ乗っ取られてない乗っ取られてるでしょ、洗脳されてるでしょこれ。このパーツを装着してると見えるんだ、正解が見える。ダメだこいつ、聞いてくれ、全知全能になったこの俺に質問を投げかけてくれ。何なんだ、メール読むのが不便なんだけど。あ、確かにな、自販機まで行かなきゃいけないからな。ああメールは確かにアクセスポイントでしか読めないな。ヨルハ機体に直接送信しないのは重要な機密情報を盗まれないためらしい。ただメールのレトロ感が好きでわざと使うアンドロイドも多いみたいだけどな。はあ、そっか、まあ確かにそうだよね、ここにメール飛んでこないのおかしいよね。うん、脳内に話しかけることはできんのに。この世界の通貨ってどうなってるの。基本的には破壊した敵の残骸を分解してそれを再構築した部品を我々は使っている。わざわざ鉄を掘るより便利だからね。その残骸の重さや手に入ったパーツの貴重さによって価値が決められてるんだ。その単位をゴールドという。本当にゴールドでいいかな。ナインズ遊んでんなあ、ナインズって呼んじゃったほら遊んでる。え、 G をなんて読むかって。それは言えないな、トップシークレットだ。まあゴールドでいいんじゃない。ブラックボックスって何。まあ心臓みたい、心臓みたいなものだと思うんだけど。何って言われてもあんたたちの部品だからな、あまり詳しくはないよ。天地全能じゃないのかお前。おいおいおい、持ったな少し。ブラックボックスってのはヨルハ機体に装備されている融合炉のことだ。しかしその構造は我々レジスタンスには明かされてされ、明らかにされてないんだ。何か怪しい素材が使われてるって噂があるんだろ。ああじゃあ心臓とかそういう話ではないんだ。あんたたちの体の中のそれ、よければ分解して解析してみたいんだけど。ダメか、まあそうだよな。分解した瞬間にこの辺コッパみじんに吹っ飛ぶけどね、それでもよければ質問ありません。いつでもこの俺に質問してくれよ。まあとりあえずこの2人はいろいろ教えてくれる人たちなんだね。ゲームが難しすぎるんだけど。あ、それちょっと聞いてみたい。ゲームが難しすぎるんだけど。確かにボス戦はね、難易度高いよね。ゲームの難易度はシステムメニューでいつでも変更できるよ。それぞれの難易度でゲームプレイが違うので試してみるといいかもね。イージーは敵が弱体化する上にオートチップが装備可能だ。そうだよね。あ、結局難易度を変えてやんなよって話か。正気とは思えない難易度が命知らずの連中がこれを選ぶみたいだよ。ベリーハードか。それとここだけの話、データからチュートリアルの中には未公開の技も入ってるらしい。ほ未公開の技、暇すぎて死にそうな時は一度覗いてみるといい。へえ。メタ的発言からなんかなかなか興味深いことまでいろいろ教えてくれますね。またマップを開いたらもう裏切りのヨルハがもう場所分かってるんですね。なんでもうお見通しなんですね。うん、ヨルハ部隊 こんな状態で彼らはよく逃亡を試みたなこのサテライトシステムすごいわ。うん、どこにいても隠れられないというわけで、うん、行ってみよう。よし、会ってみたい、とりあえず会ってみたい、どんな人たちなのか。うん、まずはこの先に一体いるみたいなんだけど、どうかな、見えるかな。あ、もうすぐそばですね。上か、うん、機械生命体しかいないな。じゃあこれの上か。これどうやって登るんだ。これいるか、この上にいるか。
あれは。あ、いるいる。え、一人じゃない。捕獲命令を受けている夜派部隊に 22B および 64B と確認。22B と 64B って読むんだ。バカ、お寺、武装展開、隊長に連絡。お、なんか子供っぽい声してんな。あなたたちには任務放棄の罪で司令部から捕獲命令が下っている。おとなしくして。うるせえ。お、なんか子供っぽい喋り方をするね。あー、ちょっと待って、落ちた落ちた。え、これどうなの、戦闘放棄、放棄になっちゃった。 9S が一人で戦ってるぞ。やばい、急げー回避しすぎた。大丈夫か、あいつ大丈夫か、この間も戦ってんのか、大丈夫か。移動が早すぎるモードに、移動早いモードにしてるから早すぎて落ちちゃったけど、どう？あれ、9S はどこ行ったの？あ、いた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 。とりあえずこのいつもの例の射撃モードにしてあるけど、ポットレーザー痛い。やっぱポットレーザー好きだらけだ。どうしようかな。あ、強い強い強い、こいつ強い。よいしょー。おっ、連続ダメージなしにしてるの効いてるな。あ、あっちで 9S、 これ2対1で戦うべきだよな、こういうの。あっちの 9S と戦って、おっ、捕獲？なになになに、何をした、一体僕は何をしたんだ自分で何をしたかが分かっていない。あっちで 9S と戦ってる方をこうこっそり援護射撃をするこっち、こいつと、こいつとは戦わない、こいつとは戦わない、こいつとは戦わない9S と戦ってる方をこっそり撃つ、こっそり撃つ、こうやってあ、走ってくる走ってくる、あ、違う、走ってきてるの 9S じゃん、よく見たらお、また出る？あの必殺技。あ、出なかった。出せなかった。あ、いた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 。おしゃは。撤退命令？なんで？なんで？あ、あっちか。あっちが撤退するのか。え、え、何そのジャンプ力。え、ずるいよ。え、どうやって逃げた、あいつら。いけないな、こっから先はいけないな。あ、こうか、こうか、こっち？いや、すいません、いけません、うん、いけなそうですえ、どうなってる、マップどうなってる。え、何体いるの、裏切りの夜は。え、一体何者なんだろう。喋り口調がちょっと子供っぽかったけどね。うん、やっぱり数字が大きい方が若いっていう感じなのかな。うん、だよね、多分 2B はそう考えると2番目だから相当大先輩ってことだよね。いや、何者なんだあいつら。ああ、ルンバ、ルンバ何してんのこれ、なんでキラキラを巻いてるの。え、味方？え、何この子。え、ショップって書いてあるな。話しかけられる？あ、違う、クエストって書いてある。毎日をまっすぐに生きていますか。そう聞かれると少し自信ないなうん、まっすぐに生きていますか、どうだろうな、生きられているかな。迷っちゃダメだ、人生は短いんだ、疾風のように生きていこう。そういうわけでどちらが早いか僕と勝負だ。自分を信じて明日をつかめ。何を言ってるんだこの子。するよ、するする。よし、負けないぞ。え、いいの、僕 20% 速度アップだけど。え、どうやって戦うの。ダッシュ勝負。第1回スピード競争選手権、何が始まってるんですかこれは。ゴールはあそこだ。どこだよ。 あそこね。はい、君と僕とで真剣勝負だ。コースが分かんない、コースが分かんない、コースどこ。とりあえずあれ登れるのかな。
登れるのかなこれ。登れんのこれ。登れる？登れると信じるよ。信じるよ。登れた。え、あいつ飛んでるからずるくないそれ。急ぎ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 。ここ焦ったら落ち、焦ったら落ちるよ。あはははだから言ったのに。焦ったら落ちるって言ったのに。あははは。え、負け？負け？っていうか登れないよこれ。登れないよ。え、飛ぶのずるくないっすか？飛ぶのずるくないっすか？え、ほんといけんのこれ。ちょ待って、ほんとはこっちから行くんじゃないの。あの木登れないんじゃない。いや、やっぱ木伝うしかないか。ここはゆっくり、ここ走ったら落ちるな。で、あ、ほら落ちるよ。おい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 、ずるくない飛ぶの。君の実力はこんなもんじゃない。人生は短い。帯に短し、たすきに流し、気合を入れ直してまた勝負を挑みに来るんだ。頑張れ。いや、でももうコースは分かったから、いけるよ。いけるいける、勝負する。あそこまでは走って、で、ツタまで来たら走るのやめる。うん。第1回。第2回じゃないの？ゴールあそこだ。え、ルンバはさ、そう、飛んでるからいいけどさ、真剣勝負だってさ、あの、フェアじゃないんですけど。ちょっとフェアじゃなくないですか？普通の速度は僕の方が全然速いもんだって。おぉ、こっから冷静に、こっから冷静に。おお、ほい。ほい、ほい。はい、はい。はい、はい。で、こっからは、走らない、走らない、走らない。歩く、歩く、歩く、歩く感じで、歩く感じで。で、ここは走る。ここは走っていい。え、え、ずるくる。え？え、お前、どこ行ったの？え、抜かされた？いつ抜かされた？あれ？ちょっと待って、こいつがどこ走ってるか見てみよう。こいつがどこ走ってるか見てみよう。おかしい、おかしい。抜かされた、いつ抜かされた？ちょっと追ってみよう、どこ走ってんのか。これ切れない？あ、こっち切っちゃった。え？どう走ってた？え、でも普通にここ通ってたな。から飛び移る。あはははは。あー。あ、いけたけどダメだ。くぅ。よし。もう何度目か分かんないけど、今度こそ、今度こそ。焦らず、焦らず冷静に。よし。オッケー。あー、勝った。よっしゃー、どうだー、おい。はいはい。だけど、スピードスターにはまだ遠いな。次はもっとハードな戦いをやろう。またの勝負を待っているよ。スピードスターが更新されました。え、これ、クエストなの？商品は？商品はないの？まあいいや。うん。今回は、この辺で許しといてやろう。うん。正直疲れた。はぁ、あ。ん？どこ？どこどこどこ？やってやる！どこ？どこっすか？あ、いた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 。ほーら！これ！当たったー！やった！当たったぜー！ほーら、これが当たった。もう一回いける？ほーら！
こーら、こーら、当たった9S に夢中の間に槍を当てる。あ、ここ広くて戦いやすいね。ほらほら、あ、おいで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 、来たところをこれ、よしいいな、この作戦いいな、この作戦いいぞ。ちょ、遠い遠い遠い、2人まとめて、あ、避けられた。くっくー、頑張れ 9S。 あ、来た来た来ちゃった来ちゃった 9S 来んなって、こっち 9S おとりなんだって、おとりなんだって。お、今度倒せそう、倒せそう、これよし、当たった当たった当たったけども、当たったけどひるまないな。よし、とどめは普通に殴ってやんよ。おっしゃー、俺どうしたどうした、お前らの力はそんなものか。おいおいおい、どうしたどうした、ほーら、これ、あ、避けんな避けんな頑張って 9S 頑張って。あ、倒したえ、で、一体これは誰、 8B、 お前隊長か、逃亡夜破棄隊の元隊長、元隊長 8B 推奨、お前はそれしか言わない。はい、抵抗しないでください。うるさい、何も何も知らないくせに。いや、だったら教えてよ、教えてよ、話し合おうぜ。だったらレベル20、レベル20、近接戦闘特化型モデル推奨、遠距離攻撃。あ、本当、あ、今ちょうど遠距離攻撃ですよ、私破壊って、今ちょうど遠距離、遠距離モードですよ。レベル20って書いてあるから、今度は、うん、9S と間違いない今度は 9S と間違いない。近づかない方がいいんだ、どうなんだろう。 9S 頼むわ、ちょっと避けてみようかな。あ、あっち行った、あっち行った、あっち行ってくれた。とりあえずロックオンしといて、ロックオンボタン間違えてスピア出しちゃったけど、とりあえずロックオンしといて、 9S がおとりになってくれてる間、僕はここで射撃をしてればいい感じ。あ、来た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 、こっち来た、こっち来た。じゃあ避けて殴る。あ、強い強い、確かに強い、ひるまないやばいやばい。じゃあやっぱりこれでやっぱりこれでやっぱりこれで、やり、当たった当たった当たった、臭い当たった臭い。え、ほんと、ほんとこれの戦い方をしなきゃいけない時が来るなんてお、いいねいいねいいね、頑張れ 9S。こっち来んな、お前こっち来んな、お前こっち来んな。 9S 体力ないんだから、体力ゲージないんだから大丈夫だよ大丈夫だ、お前は大丈夫だ。あ、こっち来る、こっち来る、ほーら、これよし、当たった。食らってんのかな、なんか微妙に分かんないな。あ、こっち来んな、こっち来んなよっしゃー、あー、痛い、ひるまない、ほんとひるまないこいつ、マジか。あれ当ててもひるまないってどういうことだよ。とりあえず槍を出して。9S こっち来んな。9S はこっち来んな。おとりになって。おとりになって。そういう作戦だからこれ。そういうゲームじゃないからこれ。おっこれ本当にスタイリッシュと言えるんだろうか。いや、でも、あの、ポッドがこれを推奨してたんだからしょうがないよね。うん、ポットが遠距離を推奨してたんだからしょうがない、しょうがない、僕は悪くない。これ、この壁越しに、この壁越しに槍とかどう、壁越しに槍、あ、いけるいける、いや、壁越しに槍いける、この作戦いいな、壁越しに槍。あ、くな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 、あー、こっち来ないでください、こっち来ないでください。おしゃ、そう、これ当ててもひるまないんですよ、この、あの、回避必殺技みたいなのを当てても。もうちょいもうちょいもうちょい、最後は切ってやんよ、切れないこいつ、切れない、ダメだ、最後の最後まで射撃でいくしかない。あと残りかすの体力が遠い、
最後はこれ、あ、倒した、スピアで倒した、やったぜ。武器を手に入れました。40式戦術槍。すべての機体を破壊。破壊？ブラックボックス信号停止を確認。え、殺しちゃったの？任務完了。ちょ、捕獲じゃないの？仲間の機体を。いやいやいや、まあそうだけどさ、捕獲？どうしてこの人たちはレジスタンスキャンプから物資を盗んだりしたんだろう。うん、そうだよね。全く話聞けなかったよね。何も知らないくせにって言われたけど。アネモネさんなら何か知ってるかも。でお前が話してるせいでアイテム取れなかったんだけどさ、なんか消えちゃったんだけどさ、あれ今アイテム落ちてたよね、ここに。 9S が話してたからアイテムに近づけなくて取れなかったんですけど、取れなかったんですけど。あれでももう一箇所確か夜派部隊っていたような、裏切りの夜派。あれいなくなっちゃった、これ。あれこれ写真だな。あれ裏切りの夜派なくなっちゃったな。いいの？終わり？終わり？ 3 箇所あったような気がするんだけど、これ違うもんね。あれ？終わりか。終わりだね。じゃあ帰りますかというところで、まあお時間だと思いますので、本日はこの辺で終わりにしたいと思います。はい。ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。失礼します。